んばんは。天気はコロコロ変わる天コロです。ラジオっぽい TV です。こんばんは。台風18号がね、もういきなり本題へ。タリムさんが、はいはい、今日、先ほど宮古島の東海上を通過しまして、はい、風やっぱりねすごい吹かせましたよ。宮古島地方で50メートル前後の最大瞬間風速を観測しました。おー、つえこれ危ねえな。ね、今950ヘクトパスカル、非常に強い勢力にね、結果なってますよ。はい。ゆっくりね東シナ海をゆっくりと北上していくと。でようやく北緯30度近くまで来ると、上空に風吹いてますから、それにようやく乗り始めるというふうになってるんですね。そういう予想は各モデル揃ってますね。だから今東シナ海に入ってこれからさ転校するぞってところだからもたついてるんですけれども、じゃあその西風に乗って、西風吹いてんだから、ある程度ちゃんとね今みたいなもたもたはしないですよね、転校した後はね。じゃあすごいスピードアップするのかってことですね。そうですね。はい。それを見てみる、予想図見るとよくわかりますよ。なるほど。15日の夜から16日の朝にかけて、ちょうど北緯30度を突破するあたりのところでありますけれども、金曜の夜から土曜の朝にかけてね、この辺り5820メートルの等高度線付近に強風の軸があるっぽいんだけどね。西風が吹いてるっていうのはね、わかるじゃないですか。そうですね。だからこれがもう少し北上することによってこの流れにヒュッとこう乗っていくんだけど、っていう感じですね。今強風軸とは言ったけどさ、そんなに強風が吹いてる感じでもないなっていうね。流れには乗るよ、流れには乗るけれども、加速するって時はさ、やっぱりこう西谷のさ傾向がすごくて、その前面のトラフの前面の南西流馬でビューンってこう乗るみたいな、そうするとねすごい感じ加速するじゃないですか。になってないっていうことですよ。なってないからこのまるでねここをこう行くんだよってことですね。だからある意味上空の風にっていう意味では本当に普通に教科書に習う形で、勉強した通りに行くということでありますね。全然異例でも全くない。なるほど。これで見るとさ、予報円の中心結んじゃってっから、まるで縦断、日本列島縦断みたいな感じになってるけど、そういうことでもないんだよ。そういうことじゃないんですよね。それ前もねありましたけど、日本海に行くやつもあれば太平洋側南岸通る可能性もある。そうなんですよ。みたいなことを表現するときに、結果的に中心が日本列島の上になってしまうってことがありますから。そういうことです。実際ね、アンサンブル最新の動かしてみましたよね。そうなんですよ。朝得意のねアンサンブルをばらして特定の等圧線をシャボン玉のようにして動かすっていうね。988ヘクトパスカルの等圧線27メンバー、シャボン玉のようにばらして動かした結果、西日本に差し掛かったあたりからこうね、大体多くのものが日本海に行くっていう感じになってたの。パラララっつってみんな言うんだよ、日本海に行くよっつって。大多数のメンバーは多数決で言ったらもう日本海だよね。多数決で言ったらそうですよ。多数決で言ったらそうなんだけど、少数派のねメンバー、少数派のメンバーいたわけじゃないですか。そうだから少数派はさ、南岸低気圧なんですよ。そうなんですよね。多数派が正しいとは限らないわけでしょ。そういうことですね。今回こういうモデルってそういうことですよね。可能性は高いけど、そうだね。でちょっとそれをだから鵜呑みにするわけにはいかない。で今のズバリ何推しメンのこと？推しメンは南岸低気圧ですよ。だから南岸なんですよね。南岸をだからこれ結果ね、ここに到達するんだとしても、こっからニヨーンってここにニャーンっつってニャーンってもう少しこう東寄りになるのかなって。急にこっちに行くような感じがちょっとしない
雰囲気が、そういう匂いをあんまり感じない、匂いをあんまり感じない、その理由っていうのが、さっきの上空の流れでありますね。流れだよね。はい。まあだから5日予報だからね、先はこんな風ななんかちょっとブレがあるのは当たり前として、そうですね。でももうその一方で確実になってるところっていうか、結構角度が高くなってるところあるんでしょ。そう大体だから西風に乗り始めるタイミングとか、そのあたりは大体もう他ねいろんなモデル揃ってるんですよね。ここからだから16日から17、16ぐらいまでは16、17ぐらいのね、そうだね。こういうところを通っていくところまではどうやら各モデルが揃ってるということのようですよ。ってことは、もうまず警戒すべき地域っていうのはこれで見えてくるわけです。あ、そうだね。まあその台風のこの低気圧循環を考えれば、東斜面だわ。まず前半15日頃、金曜日あたりは、まあ、8号のさ相当多いなんかで見ていただくとすごいよくわかるんだけど、この台風の北側の前線だね、すごいぎゅうぎゅうじゃない、でこのぎゅうぎゅうのこの南側に東風が突っ込んでギュッとこう突っ込んでくるのがきついです。東側ね。はい、東側斜面、宮崎県とか東側に開けた地域、そうですね。宮崎県とか大分県もそうなのかな。まあ大分県もそうかな。はい、まあそういうところでこう突っ込む雨に警戒していかなきゃいけないまずそう、まずね。はい。それが今度台風が近づいてくることにより、鹿児島のところに近づいてくるって感じ。そうすると今度南東、東からちょっと南東になってくるので、四国とか紀伊半島ね。の南東斜面南東斜面、少し南の成分が多くなってくるわけだ。はい、そういうところに突っ込む。今度はね、警戒するエリアが広がっていくわけです。なるほどですね。今のところそういう雨に関してはそういうところだよね。まずはそこです。分かってるところを、そこはもう重点的に警戒していかなきゃダメだね。言えるところ。そうですね。もう少し時間あんのかな。16、15、あと1日、明日準備、まだねありますから。準備明日準備して、もろもろ。そうですよ。はい、でちょっと先の方はまた追って見ていく必要があるということですね。時間もありますから。はい。ということで今日はですね、台風18号タリムさん見てみました。ラジオっぽい TV、また明日。また明日。